それでは映画評論家町山智弘さん、今日もアメリカカリフォルニア州バークレーとお電話がつながっています。もしもし、町山さん。はい、町山です。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。いやー、町山さん、エベレスト 3D をですね、この前見てきまして。あ、はいはい、すごかったですね。IMAX でちゃんと見たら、もういろんなシーンでピクッピクッってなりながら見てました。あ、怖い怖いっつって。 3D で、はい、ちゃんと見てきました。高さ感はすごいですよね。すごかったですね、もうちょっと思わずこうなんて高いところ来た時のゾワゾワゾワってする感じとかが、なんかちょっとお尻がむずがよくなるような、なる感じ。あれはめっちゃあるし、まあ、5年配の方、前話した超高層ビルの間を綱渡りするやつもすごいですからね。そう、もうすごいんだろうなと思いました。あれも 3D で、奥行き感がね、すっごい、やっぱあるんですね、高さとかも。今ね、はい、3D ってね、こんなに増えてるのは、なぜかっていうと、ちょっと簡単な話なんですけど、はい、実は 10年ぐらい前にね、アメリカの映画館の人たちが、はい、ハリウッドの大物プロデューサーたちとか、ジェームス・キャメロンとかジョージ・ルーカスを呼びつけたんですよ、ハリウッドに。うん、ハリウッドじゃない、ごめんなさい、ラスベガスに。はい、コンフェレンスをやって。はい、で、私たちは今 DVD とか、ネット配信とかやって、映画館に客が来なくなって困ってると。で、なんとか映画館に客が来る方法はないのかって言ったら、3D をやりますからって言ったんですよ、映画のハリウッド側が。そうか、そうか、それはやっぱ DVD で味わえないね。 3D が増えてるんですよ。あ、そうなんですね。そう、なるほど。でも最初の頃はいろいろ何を 3D にしていいのかよく分かんなくて、うまくいってなかったんですけど、最近は 3D にするポイントみたいなものは分かってきて、これは 3D で映画館で見ないとダメだなっていうのが多くなってきたんで、やっぱり家だとどんなにでかいテレビでも その感覚を味わえない映画ってあるんですよね。エベレストなんかそうですよね。いや、もうもろそうです。雪が目の前で降ってる感じもすごいし、もう吹雪いてる感じ。そうそう、あとすごい巨大な風景の中に人がちっちゃく見えるってやつ、はい、ありますね。あれは相当でかいテレビじゃないと何がなんだか分からないんですよね。いやー、その IMAX で見ると迫力が半端なかったです。IMAX 用の画面設計になってるんで、はい、だそれはもう10年ぐらいハリウッドが一生懸命その劇場から客がいなくならないように考えた末に、こういうとこまでやっと発展したんですよね。そうだったんですね。ということで、まあ、劇場で納得ですね。見ていただきたい。今日プレゼントあるんです。そうなんですね。今日話すことがいっぱいあって、どんどんいきます。僕が創刊した、もう20年前に創刊した雑誌、映画秘宝の、最新ムックでですね、はい、ドラマ秘宝っていうのが出ましたんで、昨日からが出たんで、はい、プレゼントします。はい、リスナーの方々に、はい、でこれはね、僕ずっとドラマアメリカ今一番面白いよって言ってきて、さっき映画館で行けって言って今度ドラマかよって、どっちなんだお前と思いますけど、で、まあ、アメリカのドラマが面白くなってるのはその理由があって、まあ、それをですね、映画秘宝に、まあ、やれやれって言ってて、とうとうやってくれてですね、まあ、すごくマニアックな、アメリカのドラマのいろんなことが詰まってるウォーキングデッドが表紙になってますけど、はい、そういうムックが出ました。はい、でこれ、何名様かな、プレゼント。こちらはですね、5名様ということで、はい、はい、映画よりも過激な猛悪ホラー&犯罪ドラマ徹底総特集などなどでございますね。うん、絶対にやめられない中毒ドラマ50本なども載っているということでございます。僕は15年ぐらいアメリカに住んでるんで、ずっとアメリカのドラマの移り変わりを見てきたんで、それをまあ総論として語ってます、そのブックの中では、ドラマ秘宝では。はい、はい、こちらは陽線社から、1500円で発売されているムック本なんですが、ご希望の方は送り先と電話番号を書いて、tama954@tbs.co.jp にお送りください。締め切りは今日の午後4時までとさせていただきます。当選者の方はホームページで発表いたします。はい、町山さん、プレゼントありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ今日の本題いきます。音楽聞いてください。007です。まあ、これですよね。はい、この全然全然っていうのはね、これかっこいいんですけどね、これがもうね、53年続いているテーマミュージックですからね。そんなになんですね。そう、今回24作目なんですね、スペクターっていう新作は。もうすぐ日本でも公開されますけど、でも53年間基本的なジェームスボンドのテーマと、この全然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 なんですよ。はい、はい、でもとにかく僕は子供の頃は大変なその、まあ、007ブームでね、はい、僕の子供の頃は007って言ってたんですよ。あ、007じゃなくて007って。そうですよね、うん、昔007でしょ。007ってなったのは最近なんですよ。そうですよ、うん、はい、
そう、だ僕が時々007って言うとね、あの若いあの熱心な子たちがね、それは007って言うんですよってわざわざ教えてくれたりするんですよ、メールとかで。まあまあ、そういうものですよ、若い人は自分たちが何でも知ってると思うもんなんでね。僕は小学校の頃はまあものすごい大人気で、うん、どのくらいするかというと、学校の向かいに大抵文房具屋があるでしょ、はい、小学校の向かいありましたね、文房具屋さんがあるじゃないですか、うん、はい、文房具屋さんにいっぱい007グッズが置いてあるような時代だったんですよ。どんなオフィシャルじゃないんで、うん、スパイ手帳とかそういうスパイグッズみたいなものが置いてあるんですよ。 あった、あの溶ける紙のスパイ手帳とか売ってた、うん、そうそう、はいはい、ハンスタースパイ手帳って、はい、あれは要するに007ブームで出てきたもんなんですけどね。そうだったんだ。なんだ、そうだ、あのアニメというか漫画でサイボーグ009っていうのがありますけど、はい、あれも完全に007がヒットしたから作られたものだし、まあ、あのいろんなものに影響を与えて、まあ、とにかく、まあ、全世界市民的な大ヒット作だったんですけど、それのも53年ずっとやってきて、俺が生まれたのと同じ年に始まってるんですよ。1962年、62年から始まってるんですよ。で、まあ、53年やってきて、自分で何度も言って嫌な気持ちになってきましたけど、24作目、今回、007、スペクターっていう映画なんですね、うん、はい、でこれ、何がすごいって、制作費が007史上最大の370億円突破してるんですよ。うわー、すごい。これ、馬鹿げてるなと思いました、これ、全世界での目標興行収入が1000億円超えてるんですよ。そうか、そうですね、かける3ぐらいで。どんなんやんとか思いますよ、本当に。でも見込みがあるん、ちゃんと。TBS ホールディングスの、あの、うん、そうあれが、まあいいや、まあ、とにかく大変な額ですけど。はい、でね、それはどうしてかというと、この前作のスカイフォールっていう、はい、あの23作目が世界中で大ヒットしたんで、うん、もっといけるぞってことで、うん、ほとんど同じスタッフで挑戦してるんですよ。うん、監督はあの同じ人で、その主演も同じ人で、だからもうそれ以上いくぞってことですごいお金かけちゃってた、大丈夫なのかと思いましたけど、はい、で、とりあえずね、もうこのジェームズ・ボンドシリーズ、007について、まあ、基本的な情報を言っておいた方がいいと思うんですけど、はい、まあ、基本的にイギリスの諜報機関の MI6 っていうのに所属する、00ナンバーの、殺人許可書を持っている秘密諜報員なんですね。はい、人殺してもいいって勝手にイギリスが決めてて、外国行って人殺してどうなってんだと思いますけど、はい、でこれは原作のイアン・フレミングっていう人が実際にその第二次大戦の時にスパイ活動をしていた経験とか元になった、小説が元になってますね、はい、で一作目が007ドクターの1962年から始まってずっと作られてるんですけど、何か見てご覧になってます？007シリーズで、ね、再放送とかでね結構見てるような気がしますけどね、がっちり見た記憶はあんまないんですよ僕実は。特に作品名はあの思い出せない。ロシアより愛を込めてとか、はいはい、うん、その辺は見たと思うな、うん、ジェームズ・ボンドっていうとどんな人っていうイメージがありますか？なんかあのタキシード着て、うん、アクションがすごいっちゅう、うん、うん、あのどんなに激戦な状態で、あのウェットスーツとか着てても下にはぴっちりタキシード着てますよ、ね、そう蝶ネクタイつけて、そう、うん、あのボンドガールがいるでしょ。ボンドガールが出てくる。ボンドガール、そうそう、うん、とにかくあの可愛い女の子が毎回映画に3本4本出てきて全部やっちゃうっていう感じですね、はいはい、そういうイメージが。あとね、まあ、特徴としてはお酒が大好きね。あ、いつも強いお酒マティーニの、まあ、ウォッカベースで作ったやつをいつも飲んでてですね、うんうん、あとギャンブルが大好きで、うん、しょっちゅう博打とかしてて、うん、賭けゴルフとかですね、うん、そういうのしてる人で、うん、あのこの007というのは大当たりした最大の理由っていうのは、そのライフスタイルを売ったんですよ。スパイ云々じゃないんですよ、うん、つまりそのいつもいいスーツを着ていつも高い酒を飲んでギャンブルをしておしゃれに、うんうん、でもってドレスを着た綺麗な女の人をはべらせて、うん、で世界中を駆け回って高級車に乗るっていうライフスタイルってものが存在するんだよってことを初めて世界中の貧乏な人たちに教えたんですよ。そこが当たった要因。特に日本で大橋巨泉さんっていうタレントさんは、はい、その生き方を日本で初めて商品化してった人なんです。いや、そうなの？どういうこと？イメージがちょっと今ちょっと繋がらなかったんですよ。あの人はそうしたんですよ。あの人はずっとその007に出てきたようなイメージっていうものを、はい、その日本人は当然その頃は
テレビで見るだけだったんですけど、テレビでずっと放送したんですよ、 11PM って番組で、はいはい、外国に行って釣りをしたりゴルフをしたり、うん、その綺麗な女の人がドレスで来て出てきてにっこり笑ったり、あの洋酒を飲んだり、だその頃日本の人たちはそこそあのまあ商品名出さないですけど、ものすごく安い洋酒を飲んでたわけですよ、うんうんうん、ね、そこに本物のお酒の味とか教えてくれるのが大橋巨泉で、大橋巨泉というのは見た目は全然違いますけど、うん、ジェームスボンドを日本に商品化した人だったんですよね。そうか、まあ、クイズダービーも言ったらかけてるみたいな、その頃日本人の洋酒飲めるといなかったんですよ、ね、だってその頃ね1ドル360円の世界ですから、うん、外国旅行なんて夢の夢だったんですよ。そうですよね。ところがジェームスボンドはな何か事件があるとパッとベネチアに行って、ね、あのモスクワに行って、ね、うん、リオデジャネイロに飛んでってバンバン飛びまくるわけですよ、うん、で世界各地の必ず高級ホテルに泊まって、うん、スパイのくせになぜか本名をジェームスボンドでチェックインしてそれで地元の美女を必ずナンパしてっていうのを繰り返すわけですよ。はい、はい、そうなんだ。だからそれを見てうわーすげえなー、鳩屋じゃねえなみたいな感じだったんですよ。伊藤に行くなら、まあ、そういうすごい世界だったんですよ、はい、世界も広いっつって、ね、であとはもう一つはスパイグッズですね、うん、いろんな秘密兵器が出てくるんですよ、はい、ちょっとしたペンとか時計とかでも全部その秘密兵器が中に仕込まれてて、はいはい、で一番すごいのはそのボンドカーっていうね、うん、アストンマーチ DB5 っていう超超高級車、はい、ね、その何千万円もするような自動車にもうメカがいっぱい積み込んであって、はい、でしかもそれをカーアクションでめちゃめちゃ壊してしまうっていうね、うん、バブリーな、うん、だってその頃みんな 360cc の自動車に乗ってた時代ですよ日本人は、うん、そりゃそうですよね。オートバイに毛の生えたように乗ってたんですよみんな。そっか、そういう夢が詰まってるわけだ、その時代に。なるほど。そう、そこでもうすごい車見せちゃってるからもうみんな憧れて、子供も大人も、まあ、男の子はみんな憧れておもちゃ買ってね、うん、っていう時代だったんですよ、うん、いつかボンドがあるってそれありえないけどね、うんうん、はい、そういう時代だったんですが、はい、でところがずっとそれでやってるうちにもう一つジェームズ・ボンドの特徴っていうのがあって、うん、ジェームズ・ボンドの特徴っていうのはどんなに深刻な時になっても敵は要するに世界を破滅させようとする凶悪なあの、まあ、秘密組織のボスなんですね、はい、で核爆弾を爆破させようとかそういうことやってても、うん、ジェームズ・ボンドはいつもそこで冗談を言いながらふざけてるんですよ、うん、決してパニックに陥らないで、いや困ったなみたいな感じでジョークを言うっていう、それもかっこよかったですね、肩の力抜けた感じ、日本の人にとっては特にね、うんうん、そうジョークとか言わないじゃないですか日本の人は、そういう時に絶対ね。そうですね、そんな深刻な場で、そうですね、深刻な場に地球を破滅するっていう時でもなんかふざけたことを言うんですよ、うんうん、でそこもすごくなんかあの良かったんですけど、こうジェームズ・ボンドシリーズはどんどん進むにつれてそこがエスカレートしていって、まず秘密兵器がどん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 巨大化していって SF みたいになっちゃって宇宙に行ったりしちゃうようになっちゃったんですよ。どんな、そう、それとあとふざけるのがどんどんふざけすぎてですね、ほとんどコメディみたいになっていったんですね。で最初はショーン・コネリーっていう、まあ、俳優さんがジェームズ・ボンド1代目だったんですけど、2代目のロジャー・ムーアさんになってからもうほとんどなんかコメディみたいになっちゃっていつもジョークを言ってふざけてるって感じになってったんですよ、うん、で、まあ、秘密兵器はとんでもない秘密兵器で、そのボンドカーも途中でですね透明になったりとかですね、もうありえない、科学的にありえないぐらいの、あの超兵器になっちゃって、うん、最強になっちゃうわけですね、うん、でそうなっちゃうともうなんかちょっと違うんじゃないかっていうのはずっと続いてて、うん、で今現在のジェームス・ボンドはダニエル・クレイグっていう俳優さんが演じてるんですけど、すごい怖い顔をしてる人ですか、はい、まあちょっと冗談を言う感じの人じゃないんでシリアス路線に行ったんですよ、うん、2006年のカジノ・ロワイヤルから、うん、でバカみたいな超兵器も出さないね、うんうん、SF みたいにしない、あとふざけないね、うん、なんか格好の先生みたいですけど言ってんの俺ふざけちゃダメだからそこなんかみたいな感じだったんですね。で、まあ、それあとあんまりエッチなこともしないっていうね。そうなんですか。そう。だからね、うん、あの償いのなんだっけ、なんだっけ悲しみの代償だっけ忘れちゃった、この間の日本語タイトル。慰めの報酬。慰めの報酬か全然違いました、うん。慰めの報酬ではボンドガールとエッチしないんですよ。今までずっとしてきたのに。ジェームス・ボンドともあろう人が。そう、今までしてきたの。しかもそのボンドガールの名前が、オルガ・キュレリンコちゃんっていう、もう名前からしていやらしい、あの、いやいや、エッチな女の子ってことに。それがこうやらしいかどうかちょっとわからないですけど。そう。オルガちゃんと何もしないんですよ、オルガのことをね。で、そのぐらい真面目になっちゃって、しかもこの間のスカイフォールに至っては、その、ボンドガールがなんとジュディ・リンチっていう、あの、上司のですね、うん、60歳過ぎの、そうだそうだ、お母さんだったりして、話題になった。はい。どんどんエッチ路線から外れてっちゃったんですよ。うん。で、まあ、非常に真面目でシリアスにやって、それで工業的にはスカイフォールはもう大当たりしてるんですね。うん。あ、じゃあそっち
ちなんだ。そうですか。ただこの間のスカイフォールでは一番最後の最後で、うん、そのショーン・コネリーがいた頃の007の初代の頃、もう始まった頃の、007のオフィス、要するに事務所を最後に出してですね、原点に戻るよって言って終わったんですよ。あ、ほー、ってことは、うん、そうなんです。ボンド感も出して、うん、今までちょっと真面目路線で、ちょっと、まあ、はっきり言うと、あの、バットマンのダークナイトに影響されたシリアスヘビー路線に行ったんだけど、うん、スカイフォールの最後に戻すよって言って終わったとこで今回のスペクターなんですよ。あ、そうですか。じゃあ、うん。そうなんですよ。だから戻しが思いっきりかかってるんですよ。その、初期の頃のショーン・コネリー時代に。その方がいいんじゃないんですか。でショーン・コネリー時代っていうのは、うん、ショーン・コネリーってもうとにかくセクシーの塊なんですよ。うんうん。で、なんていうかね、多分ね、あのサラリーマンネオンのね、沢村一樹さんのセクシー部長は多分その頃のショーン・コネリーの影響を受けてると思うんですよ。だいぶキャラクター濃いやつですよ、キャラクター。そうなんですか。あれ何かトラブルがあると必ずそのセクシーパワーでもって女性をメロメロにして事件を解決するじゃないですか、はい、ショーン・コネリーって初期の頃全部それで、その敵の秘書とか敵の戦闘員とか、とにかく女性がいると全部メロメロにして裏切らせるっていうパターンで事件を解決してたんです。あ、ラブの力です、最後はね。ダニエル・クレイグ急に。ゴールドフィンガーなんて敵の方がショーン・コネリーに、その、まあ、口説き落とされないように、敵の女戦闘員全員レズビアンにしたにもかかわらず、メロメロにされちゃうんですよ。はぁ。そんなんだ。そのぐらいのセクシーパワーがショーン・コネリーだったんですけど、はい、今回そこに戻しかけてますから、でも変わらない。ダニエル・クレイグさんね。そう、ジェームズ・ボンドはね、うん、あの要するに、まあ、敵の情報を握ってる、その、まあ、まあ、美熟女のですね、うん、モニカ・ベルッチさんっていうイタリアの、まあ、名女優に近づいていくんですね。うん、ところが近づく場所は、彼女はですね、イタリアの犯罪者の大物の未亡人なんで、しかもその旦那が死んだ葬式の現場に行くんですよ、ジェームズ・ボンドは。うんうんうん、で、いきなり葬式の、その、棺桶の横で喪服の未亡人を口説いてですね、その晩にはエッチしちゃうんですよ。ほう、だいぶいきなりエロ路線が復活。うん、で、モスクの未亡人とエッチって、それジジイ向け雑誌に広告が出てるエロビデオだと思いまして。そうですね、なんか古き良きエロビデオな感じしますよね。ねえ、まあ、着物だけどね、モスクって言っても、うん、なんだろうと思いましたけどね。しかもこのモニカ・ベルッチさん51歳なんですよね。あ、美熟女。見えないね。確かに。まあすごいですけど、でも娘さんね、もうすぐ高校生なんですよ。はあ。娘さんもいろいろ複雑な気持ちだと思いますよ、母ちゃんがと、うん、母ちゃんね、ボンドガールじゃなくてボンド母ちゃんじゃないのとか家で言ってると思いますけどね。やめなよとか言われてそれは、まあ、全然違う話ですが、であと原点回帰っていう点で一番の原点回帰はこのタイトルになってるスペクターなんですよ、うん、このスペクターっていうのはね、日本語のダジャレを連発する変なアメリカ人なんですよ。あ、へえ。あ、でもこの写真見て、あのこの白い猫、そうそう、あの悪の張本人みたいな人が、あの、俺冗談言ったんですけど突っ込んでくださいよ。え、なになに、あ、デーブ・スペクター、ちょっと僕らです。そうだ、ダジャレの人なんだと思って。あ、そうだったこれちょっと真島さん、なぜデーブさんが007に出るんですかとか言った方がいいと思うんですけどね。あ、はい、ちょっと今あのその資料の写真を見込んでました今。スペクターって、あ、そんなダジャレ言うキャラなんだと思って聞いちゃう。いや、あれね、スペクター綴りが違って、デーブさんのスペクターはね、学校の先生みたいな意味なんですよ、あの名字は。ああ、そう。そう、でもこっちのスペクターはね、あの綴りが違うんで、こっちは幽霊って意味なんですね、007の方は。ああ。全然違ってました。はい、これはね、悪の、世界征服を企む悪の秘密組織の名前で、スペクターっていうのは、うん、これは実は、その、ショーン・コネリーの時代の初期の007では、ずっと、ジェームズ・ボンドの宿敵だったんですよ。うんうんうん。でずっとこれと戦ってたんですけどね、うん、これがとうとう復活したんですよ、今回のスペクターで復活。へー、何十年間、はい、なんでね、ずっと使えなかったかというと、あ、まあまあまあ、スペクターという名前の意味があってですね、これが、はい、国際犯罪組織なんですけど、SPECTREっていうそのイニシャルになってて、これはあの、はい、対敵情報、テロリズム、復讐恐喝のための組織っていう、とんでもない分かりやすい名前の組織の略語なんですね、うん、スペクターっていうのは。で、これはどういうことをやってるかっていうと、その、まあ、世界各国いろんな国あるんですけど、それ同士をその裏で操って戦争させたりですね、まあ、経済危機とかですね、内紛とかをこう、コントロールして操って、
世界をめちゃめちゃにすることでもって漁夫の利を得て儲けるっていうですね、国家とか民族とか、イデオロギーを超えた犯罪超国家ネットワークなんですね、でこういうものがあるんだっていう考えがその当時60年代ってみんなすごく思ったのはアメリカとソ連が核爆弾を持って睨み合ってていつ戦争するかわからない状態だったわけですね。世界が滅びるかもしれないと、でこれ裏で焚きつけてる奴がいるんじゃないかっていう陰謀論があったんですよ、両方を操って戦争させて儲けようとしてる奴がいるんじゃないかと、でそれがスペクターっていうものになって、だこれはすごくいろんなものに影響を与えて仮面ライダーにおけるショッカーの原点ですね。つまり共産権にもその資本主義権にもどこにでもいて全部裏で政府を操ってるっていう、なんかルパンとかにもなんか出てきそうですね。出てきそうだけど最近だとねキャプテンアメリカっていう、アメリカの、あれで、ウィンターソルジャーっていうのに出てきた、ヒドラハイドラっていう組織が全くそれとスペクターとほとんど同じ組織でしたね。アメリカを操ってアメリカがそのやろうとしている国民監視システムを裏から乗っ取ってそれを悪用しようとするって話でしたけど、キャプテンアメリカは、もうスペクターが原点なんですよ。それはもうそう悪といえばな、ね、この白い猫抱いてるのなんかちょっと覚えがありますが、あこれがスペクターの狩猟のブロフェルドっていう悪の天才なんですよ、これが一番悪いやつなんですけど、これは狩猟なんですね、でこのぐらい面白い敵なのに使えなかったのはね、あのサンダーボール作戦っていう小説で初めてスペクターが想像されたんだけれども、その時に、共同執筆者だった人が著作権裁判を起こして、映画化権を独占しちゃったんですよ、ずっと、それでずっと使えなかったんですけど、やっとその映画化権を買い取ったんで大人の今回スペクターが使えるようになったっていう理由なんですね。もうちょっと待ち待ってたんですね、みんなもういつを倒したいと。そう、まあ、著作権の理由だけで使えなかったんでね、で、まあ、スペクターってのはどういう組織かっていうとね、こう世界中の幹部を集めて会議やってるわけですよ、ね、で、まあ、いろんなその事業報告させるんですね、あの業務成績の、ね、例えばマンションの食い打ちで手抜き工事をしまくってね、世間を不安に陥れました。そんな会議じゃないでしょ。よくやったいや違います、よくやったって言うんですよ。あれスペクターなんですか、ね、今日本問題になってんの。そう、フォトショップを使ってね、 AV 女優の顔を100倍ぐらい美人に修正したパッケージの全部スペクターの仕業か、人々をがっかりさせましたとかね、よくやったっていうね。ちょっとあのジェームズ・ボンド頑張ってくれないと。そういう世界なんですよ。ジェームズ・ボンド頑張って楽しんでる。みんなそれに頑張ってるんですよ、スペクターがね。っていう話でね、もうあの話全然説明できなくなってきましたけどもね、まあそういう原点回帰をやってるのは今回のスペクターですね。そうですか、もう町山さん本当真剣に聞いてたらどこで何を挟んでくるか分かんないですからね。ちょっと怖くなっちゃった大丈夫。ちなみにね、そのスペクターの狩猟のブロフェルドっていうのは、原作者のイアン・フレミングが高校の時にあの仲が悪かった同級生の名前をつけたらしいんですよ。さすがだね。そういうことしたいな俺も。意外と根に持つやつなんですよ、これ原作者ね。じゃあめちゃくちゃするっていう感じでね、笑っちゃうんですけどね、今回の、まあ、全然ストーリーの説明してないから全くネタバレしてないんですが、今回のスペクターではね、初めてね、そのスペクターが悪事を繰り返す本当の理由がシリーズ史上初めて明かされるんですよ、でそこがまあ売りなんですけど、まあなんていうかね、ちょっとだけ言うと旧約聖書のカインとアベルの話みたいな感じでしたね。お、何か深い感じですよ、兄弟感か深い感じになってますね。ですか、でもそれ前にもやってるような気がするな、ジェームス、もうちょっと思ってたけど、まあそんな感じの映画でね、で、まあ、あのもうギリギリなんか言いますけど、ダニエル・クレイグの裸はありませんでした、今回。あの裸のものなのに、そこ滑り込みで、急いで入れなくていいことですから、あの愛の悪魔っていう映画を DVD で探すとね、ダニエル・クレイグのオールヌードと、しかも彼の黄金銃、追加情報いいですから、町山さん、ありがとうございます。今日は007のスペクターご紹介いただきました。日本では12月4日公開です。町山さん、ありがとうございます。Stop!